はい、皆さんこんにちは。.com.com です。マグネット2千本ノックパート14です。さあ、ステージいくつだっけ。ステージ24ぐらいだったかな。メイキングと続きです。24でしたね。はい、じゃあ行きましょう。ここもここで厄介ですね。ちょっと待って、タイミング命だな。シビアだな。お、ちょっと待って。オッケー、できた、できた。これシビアですね。はい、25ですけど、25って言うとメイキングモードまだかなりありますよね。どんくらいだっけ。確かメイキングモードは850あるから、まだ 10% にも満たないですけど、うん、いいでしょう。26。わ、配置がな、すごいな。てか、その前に男爵が邪魔。でも、おー、ちょっと待って。こういう罠があったか。孔明ですね。あとは引くだけ、おしまい。27。うわ、何これ。ちょっと待って、まずこの鉄球の間を抜けないときつくて、鉄球は固めちゃいましょう。鉄球固めてもメリットはあることはありますからね。でここが反発パネルだから、こっちに行って、うわお、行き過ぎ。ここ抜ければいいですね。はい、 OK です。28。うわ、これか。ちょっと待って、ひたすら断尺感逃げ続けろってやつだ。うわー、ちょっと待って、でも狭い。いや、ちょっと待って。ちょっと待って。これミスりたくないな。やることは単純明快ですけど。うわ、ちょっと待って。やることは単純明快ですけど、ミスりたくないね。うわぁ、いや、だだだだだだ、危ねえな。お前、なんでさ、どうせさせるんだよ。ちょ、うわ、男爵いやらしい動きが。うわい、だい、ちょ、お前その動きはないだろう。うわれ、ぶんね。ちょっと待って、もうちょっと行きたい、もうちょい、オッケー。これは嫌だね。29。ん、これは何の変哲もないステージですね。いや、一旦ここまで押し合って、ちょっと待って、お前邪魔。デスコモリ、お前邪魔。ちょっと待って、どうしよう。ポジションが悪すぎる。おっとっと、危ねえ。全く危ないやつだな。反発まで使う？まあいいや。はい、30。爆弾出てきたね。でも別に、こうやっちゃえば別に恐ろしいことはない。いや、恐ろしいな。携帯が鳴った。ちょっと待って、こうでいいか。31。いろいろあるな。その前に、まあ、金属まとめるのは定石ですから、マグネットにおいては。ちょっと待って。おい、お前、ちょっと待って。
いや、一個ずつ行こう。おお、危ねえ。お化け危ねえ。いや、ちょっと待って。危ん、ちょっと待って。コンピューターが危ない。OK。あれ、引っかかった。引っかかるのか、用意。まあ、あとは引けばいいか。お化けに注意して。OK。32。これは、いいや、地道だけど、楽な方法でいこう。あれ意外に楽な方法が使えないんだ。あれ、うまくいかないね。お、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 お。まあ、もうちょい楽な方法あると思いますけどね。OK。これは嫌だね。33。ストライプ。お、ちょっと待ってよ。とりあえずひたすら引っ張っていけば何とかなったね。うん。まあ時間的にもまだそこそこありますね。これはなんだ。とりあえずルートは分かったけど、どれから行こうかな。時計先かたす。あ、男爵が来てる。あ、そうだ、アンチパネルに乗ってたんじゃん。で、ここまで引いて、ちょっと待って、こっちに持ってくでしょう。で、ちょっと待って、男爵がうろつき回ってるから厄介だな。で、いや、まずこの二つを引く。で、やべ、積んだ。ちょっと待って、やっぱ反発パネル使えばよかったな。いや、正直反発パネル使いましょう。そっちの方が楽だな、きっと。ちょっとめんどくさいね。最初はステージ理解するのにはちょっと手間取るけど。うわぁ、お前来てたのか。あぶねえ野郎だな。ちょっと待って。違う違う。あーで、滑った。まず引くでしょ。ちょっと待って、どうだったら。ちょっと待って、男爵の存在忘れたら痛いな。あれ？あれれれ？なんかいかねえな。あれ？戻っちゃった。何してんの？ちょっと待って。やり直す。時間的に厳しいかも。で、まずこう二つやっといて、で、あれ？難しいね。まず一個。2個で、ラストこれだけか。大丈夫かな、間に合うかな。前置き20秒ぐらいだからまだ大丈夫だと思うんだけど。ちょっと待って、嫌な位置に乱射が来たな。オッケー。で、ここに来てくれれば。はい、いいでしょう。じゃあ、ちょっとここで切りますか。マグネット2専門のパート16。なんだこれ。
まあいいや。まあいいや。じゃあどうせだったらここで切りましょう。じゃあ今回34だっけ？ちょっと待って、もう一回確認します。34ですね。34まで行きましたので、全部で184ステージクリアしました。ってことは残りいくつだ？いくつだっけ ?816 ですね。はい、じゃあそんな感じになります。ではご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。